はい、こんにちは。画家として作家活動しながらギャラリーアトリエ3月を運営している原です。今日もお話の方をしていきたいと思います。はい、いつも YouTube の方見ていただいてありがとうございます。まあ、若手作家さんとかね、独学で作家活動されてる方とか、始めた方から、まあ、結構相談を受けることが多くて、まあ、あと、YouTube の方見てますって言って声をかけていただくこともなんか多くなってきました。どうもありがとうございます。まあ、もしよかったらね、チャンネル登録の方を押してみてください。まあ、そういう方のね、ための発信っていうことも、まあ、最近、昔は知ってたんですけど、最近あんまりそういう初心者向けというか、なんかそういうことをネタにしてなかったなと思ったので、まあ、改めて、昔言ったこともね、振り返りつつ、ちょっとお話の方をしていきたいと思います。まあ、ただ個展をすればいいということではないっていうお話ですね。はい、こちらの方をしていきたいと思います。まあ、作家活動してます、個展をさせてくださいっていう方はね、非常にたくさんおられます。まあ、ただ、現状僕が今運営してるね、ここのアトリエ3月っていうギャラリーでは、レンタルっていうことを行っていない。まあ、つまり、お金を払って、ギャラリーを貸してくださいっていうことに関しては、今は行っていません。なので、一応全部企画展っていう形で、こちらから声をかけさせてもらったり、一緒にやりませんかっていうふうにね、声をかけさせてもらって、で、その売り上げを折半して、ギャラリーを運営しているっていうような現状です。ただね、まあ、だからといって僕がじゃあ作家さん の作品とかクオリティを、そこまでめちゃくちゃ重要視してるかっていうと、まあ、実はそんなこともなくて、まあ、これ言うと作家さんにも申し訳ないんですけど、作品のクオリティとか、まあ、もちろんある程度のね、最低限のレベルっていうのはあると思うんですけど、まあ、でも本当にこのなんていうかな、あんまり考えてないというか、結構ね、僕は人を見てるので、その作家さん自身をね見ていて、だからまあ作品のクオリティも、まあ、結構ばらつきがあるのかなと思ってます。実際ね、この夏とかはかなり若い方の個展を結構ね8月ぐらい連発するんで、まあ、ちょっとね非常にちょっと怖かったり心配だったりする部分もあるんですけど、まあ、そういったところで結構ね積極的に初個展とかもね企画で開催させていただいてます。で、まあ、1年半に1回ねフラッグっていうコンペを、まあ今のところねやっております。まだ2回だけなんですけど、で、まあ、それを通じて、作家さんに、公募っていう形でね、広くアトリエ3月で個展をして、見たい方っていうことで、募集をして、まあ、今のところ毎回50人ぐらい、応募いただいて、実際展覧会を30人ぐらいでさせていただいて、その中から、フラッグ賞っていう形で個展開催権利みたいなのね、賞を上げさせてもらってます。それで、本当にね、毎回10人ぐらいの方に、賞を挙げさせてもらって、だからその10名を1年半ぐらいで、まあ、個展をさせていただくって、今やってるね、この展示も本当にフラッグ賞、2019年に開催したものの、まあ、副賞っていう形で、菊村詩織さんに個展をしてもらってます。はい、まあ、話を戻しますけども、まあ、個展がしたいと、ね、思った時、言われてる方、最初は何をしたらいいのかっていうことですよね。まあ、世間一般的にね、個展をするってなると、実はすごくハードルが高いらしくて、おば様とかね、おば様とか、言い方悪いだな。まあ、あんまり普段から美術のこととかアートのことを全く知らない人からしたら、個展を開催されるんですか、すごいですね、みたいな風に、まあ、言うていただくことが多いです。まあ、ただ、まあ、作家さんってみんなわかると思うんですけど、個展を開催するって、まあ、ぶっちゃけ本当に、まあ、なんか、ある程度、まあ、絵があって、ある程度お金があれば、本当に誰でも、開催できちゃうんですよね。まあ、個展、ギャラリーの種類にもいろいろあるんですけど、まあ、レンタルギャラリーっていうところであれば、そのギャラリーさんによってはね、一定の基準を満たしてないとっていうレベルがないとっていうところもあるとは思うんですけど、まあ、大体のギャラリーは、まあ、お金を払って、まあ、多少作品を見させてもらって、まあ、問題がなければ、全然どうぞ使ってくださいみたいな感じで、個展を開催することができます。まあ、だから、まあ、なんか変な言い方言うと、まあ、本当にお金さえあれば、昨日書き始めた人でも、個展はできるわけですよね。まあ、ただ、ぶっちゃけ、まあ、言えない、まあ、ぶっちゃけね、じゃあ、昨日絵を描き始めた人が、個展を開くとしてね、じゃあ、一体誰が見に来てくれるんだっていう話ですよね。まあ、せいぜい家族とか、親戚とか、まあ、友人とか、で、まあ、学校とか行ってたんであれば、その学校の人たちとか、まあ、それぐらいのものですよね。あとは、まあ、そのギャラリー巡りをしてる人たちが、まあ、ちょっと見に来てくれるかなっていう感じだと思います。で、まあ、個展をやると決めてね、その日程に合わせて自分の制作を追い込んでいくとかっていうのはすごい非常にいいことだと思うんですよね。まあ、ただ、だから極論言うと、人が来ようが来なかろうが、作品は残るんで、100歩譲って作家さんがね、もうそれで良ければ、もうそれでいいんですよ。だからもう人なんか全然来なくていい。でも私は、まあ、ここ何月何日に個展をするって決めて、それに向かって全力で作品を作るんだっていうことが目的であれば、僕はそれでも全然構わないと思います。人が来る来ないね、あんまり関係なく、それで
でいいと思うんやったらもうそれでいいと思うんですよね。で、まあ、僕自身ギャラリーをしながら作家活動もしているので、まあ、作家の、まあ、立場になった時にやっぱりね、まあ、個展をするっていう時に企画展とかねさせてもらうっていう時はやっぱりねすごく売り上げとかはね気にするんですよ。やっぱりその企画展、まあ、うちもそうなんですけど、ギャラリーさんって、企画展だけでやってるところは基本的に作家さんの、作品の売り上げの、まあ、半分が利益になると、まあ、それでこうギャラリーを運営してるんですね。まあ、だから例えば2ヶ月間、その作家さんの展示をして、でその作品が、売り上げが0円やったら、そのギャラリーの利益は0なんですよ。まあ、本当に極論そういう話で、まあ、それが潰れますよね。まあ、だからそこら辺をね、まあ、皆さん企画ギャラリーさんは、まあ、うまいことやってるわけなんですけど、まあ、やっぱり僕が作家側で、まあ、企画展をしてもらった時にやっぱり売り上げっていうのは気になりますよね。だって、売り上げが0やったらそのギャラリーさんその期間の、利益は0になるんで、普通に考えてお店なんかね経営できるはずがないと思ってますんで、まあ、ただそういう意味においてレンタルギャラリーっていうのは、まあ、非常にそこら辺はなんていうかな、まあ、坂からしたらね、こう楽なんですよ。まあ、ぶっちゃけその1週間で5万円とか10万円、レンタル料払ってしまえば、まあ、そのギャラリーさんは多分それで最低限やっていけるお金を確保できるので、まあ、何しても OK なんですよね。だから作品の売り上げとかはあんまり考えなくて済むので、まあ、そういう意味で言うと、レンタルギャラリーさんっていうのは、まあ、それはそれでね、すごくこう、まあ、やりやすい、作家さんにとってはやりやすい環境で、になっているのかと思っています。まあ、上記のようなこともあって、さっき言ったこともあって、売り上げがないよりはね、まあ、あった方がいいに越したことはないと。まあ、ただ、僕の経験から言うと、まあ、作家活動ね、ずっと20年ぐらいやってきてて、まあ、それは作品が売れるのはね、すごく嬉しいんですよ。嬉しいんですけど、まあ、ただなんか、それが目的かって言ったら、全然そんなこと目的じゃなくて、まあ、そんなこと目的じゃないって言うと、ね、買ってくれた方に失礼なんですけど、でもまあ、作家からしたらね、僕は本当にそれでいいと思っていて、僕はまあ、ギャラリーを運営しているところで、まあ、そのね、たくさんコレクターさんとかに恵まれて、何度か運営を続けてるんですけど、まあ、それはそれでありがたいと思ってるんですけど、まあ、作家の立場になった時に、別に作家さんが、まあ、なんかまあ、ありがとうございます、ありがとうございますとかって、まあ、へりくだる必要は全くないと思ってます。まあ、そういう意味で言うと、作家からしたら、その展覧会のね、目的って、売上じゃないんですよ。全然売上じゃない。作品が売れる、売れへんとかって、まあ、それは結果としてね、売れた、売れなかったっていうのはあると思うんですけど、まあ、そんなことをね、目的にする必要は全くないと思っています。まあ、つまり、お金とか、まあ、売上とかは、もう作家は全然気にしなくていいと思うんですね。じゃあ、こてもして何が大事なのかっていうところなんですね。まあ、もちろん売上も大事ですよ。もちろん大事、それも大前提として、じゃあ、それ以外に何があるのかっていうと、その個展会場で一体何が起こったか、何を起こすことができたかっていうことですよね。それはもう本当に、僕みたいな、まあ、中堅というか、ずっとやってきた人でも、まあ、初めて個展をする人でもそうやと思うんですよね。まあ、そこのギャラリーで、その個展の会期中に一体何が起こるのか、自分の絵を前にして、誰がどんな経験をするのか、させることができるのかっていうのが僕は非常に大事だと思っています。まあ、そのために何をしないといけないのかっていうことですよね。まあ、例えば DM を制作して、まあ、昔やったら新聞社に送るみたいなことがありました。今やったらまあちょっと古いので、あれやったらもうメールとかでね、いろんなメディアに一斉送信するとかでも、まあ、多少意味はあるかもしれません。まあ、一番いい例としては、やっぱりこう自分が一番尊敬してる作家さんがおるんやったら、その作家さんの個展に足しげくね、通って、で仲良くなって、その作家さんに自分の個展を見に来てもらうみたいなものが、僕はね、すごくいい体験、アクションなんじゃないかなと思ってます。やっぱりね、僕自身作家やってて、自分の尊敬する作家さんが自分の個展に来るっていうのはね、まあ、なかなかちょっとね、プレッシャーがすごくて、ちょっとね、ドキドキしますよね。まあ、そういう経験面で、まあ、そこでさらにその作家、尊敬する作家さんに自分の、コンセプトなり、この作品のコンセプトを伝えて、で、それでどういうレスポンスが返ってくるのかっていうのは、もう非常にね、スリリングで、僕は作家活動としてやってて、そういう体験が一番面白いんじゃないかなと思ってます。まあ、そういうことのために、その尊敬する作家さんでもそうだし、普段からいろんなギャラリーに足を運んでね、その作家さんと対話をして、まあ、面識を持ってもらって、でその作家さんに、まあ、来てもらう、まあ、つまりは横のつながりを作るっていうことですね。まあ、それって僕はすごく大事だと思ってます。あとは、まあ、多少の自己投資としていろんなコンペに出す。そのコンペっていうのも絵を送って入選落選が決まりました、落選やったらはい帰ってきます、入選やったらはい展示します、で終わるようなコンペ
もあるんですけど、例えば大阪でいうとアートストリームとか、アンノアジアとか、東京でもねそういうイベントあると思います。自分でブースを構えてその前そこに作品を飾って自分で接客する、まあそういうことによってその、まあ、そのだからコンペなので一応ね入選とかあの何とか賞っていうのはつくので、まあそれを取れなかったらあの結局結果が出なかったってことになるんですけど、でもやっぱり人とね喋るとか、まあたくさんの人とね会話をするっていうことで、自分の経験にはねなると思うんで、まあ、そういうのにちょっとねお金数万円、10万円ぐらいすると思うんですけど、そういうのに出して、まあ、そういう経験を取りに行く、旅行のつながりを取りに行くっていうことも、まあ、非常に大事かなと思ってます。まあ、こういうのって、まあ、つまりは営業活動ですよね。あの SNS にしてもなんか人のこう投稿に、ね、いいねを押すとか、まあ、そういうところってね結構大事だったりするじゃないですか。まあ、そういうことも、まあ、小さい積み重ねとして少しずつねやっていくっていうのも、まあ、すごく大事なことなのかなと思ってます。まあまあとはいえね、まあアートっていうのはなんかすごくこの可能性の深いところなのでことなので、あの十数年間ずっと引きこもってね家で絵を描いてて、たまたま出したらそれがものすごいえぐい作品を作る人だったっていうこともまあ多少はあるんですけど、まあほとんど人の握りですね。本当に一人握り中の一人の握りなんで、まあそんなミラクルはなかなか、起こらないと思っておいてください。はい。まあ、ここまで来てね、散々なんかいろいろ言いましたけど、まあ、ただ、うじうじ考えてって、全く何も、できないよりは、とりあえず、っつってね、もう、じゃあ、もう、ギャラリーの役、しちゃおうっつってメール送るとか、まあ、そういうアクションも僕はすごく大事だと思ってます。もう、まあね、一歩踏み出せば、もう、あとも戻りできないんで、で、そこで何が起ころうが、どんな大失敗をしようが、まあ、それを糧にしてね、また次につなげていくっていうのはね、非常に大事だと思いますので、ね、ぜひやってみて、くれたらなと思います。はい、まあ、これすべて、いい作品があるっていうことが大前提ですよね。作品を一生懸命作るというか、まあ、己と向き合って作品と向き合うっていうことは、まあ、大前提、やと思います。ただ、やっぱり自分の人生、80年、60年、80年、100年あるかもしれない人生の中で、生涯で一番いい名作を作るっていうことは、もちろんそんなに簡単にできるわけじゃないんです。はい。なので、一喜一憂せずに、とにかく作品を作り続けるっていう態度が僕は非常に大事かなと思ってますんで、その個展にしてもね、その一回きりの個展ではなくて、その生涯を通じてね、何回もすることであると思うので、その都度自分と向き合って、その社会と向き合って、自分の表現を続けていくっていうことが、まあ、非常に大事かなと思っています。はい、最後まで聞いていただいてありがとうございました。YouTube のね、チャンネル登録の方と、あとはいいねボタンとかもね、ぜひ押してみてください。今日はこの辺で失礼したいと思います。バイバイ。